映ってない、映ってた。そのお化け。朝ごはんに3日目なんだっけ、3日目、4日目、3、4の朝ごはんを食べます。キムチチゲ、朝からこれを。おいしそう。え、いいよ。何タイプ？硬いタイプの。なんていうんだっけ、木綿、木綿豆腐のキムチチゲ食べます。肉がやばくない？うん、やばそう。これは食べて。お世話してほしいです。お世話してほしいです。じゃあ。頑張ります。さよなら。今日も一日頑張ります。豆つつき隊になってます。寒いね。え、そろそろちょっとできそうじゃない？うん、誰か、ね、助けて。肉押す？つやつやじゃん。すげえ。やまいでした。米米。私も暑いかな？暑いよって言ったのに。わあ。こっちに書いてある。オリジナルアーモンド。あ、美味しそう。これいいね、え、かわいい。絶対入んないけど。いいね。本当にあれじゃん、なんかケーキ、ここかわいい。やば、とかわかわいいです。かわいいです。なんかヒロシがいい。いいね、欲しいね。アクション仮面欲しい。4つで1000を。でもさ、これあれは何、本当にさ、ディスカウント。毎日毎日。え、マジで買おうかな、4つね。ちょっと買います。せーの。え、これがいいじゃん、一番さ、良くない？めっちゃいい。いいお土産です、ゲット。変なのだ、どうしよう、ミサイルとか。何が？あ、わかんないんだ、うん、25個あんだよね、多分。やば、いきます。はい。緊張する。なんかさ、こうやってやって、こうやってやるね。うん。ゲー。これは、あの、おかしい。はい、出た。これ何気食べたことないかも。食べてる？あ、え、どうしよう、マジか。あ、しんのすけ。あ、しんのすけだ。え、かわいくない？かわいくないじゃないか。やば、全然かわいくないじゃん。全部の柄見たいの。あ、え、一番かわいくないのは当たったんですけど。どれ、これ？うん。え、これとかかわいい。かわいい。え、かわいい。当たるまで買えんなよ。え、欲しい。でもさ、これ次これとかやったらどうしよう。さあ、諦める、これとかやったらさ、これが一番やかな。やだ、誰かわかんない。わかるけどさ。買って帰るわ。うん。まあ、これはこれで使います。ありがとうございます。たまにつけたらいいよ、ね、なんでこんな顔してんの。ありえないんですけど。おもろ。ありえないんですけど。ちゃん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 、カフェに行きます。あの前にある、白地に青い文字で書いてあって、表参道の奥地にあります。かわいいです。表参道のどこ？南青山。あのさ、なんだっけなんだっけ、あのさ、セレクトショップ、セレクトショップ？うん、表参道のさ、ニューマンにもある。ああ、あ、開いてんじゃん。すごい、超静か、めっちゃ入れそう。来ました。た、え、楽しみ。何？モンブランスワンだって。ブラックハロウィンだって。ブラックハロウィンってどういう意味？ブラックライデーってこと？チョコレートコーヒー。あ、え、かわいい。これ買ってくれる？ね、下も可愛いよ、見て。このトートめっちゃ可愛い。あれと同じだ、サイズ。え、待って、可愛すぎ。めっちゃ可愛い。可愛い。可愛いけど。私なんかのブラックなんとかがいい。あれ？ないのかな？聞いてみ。
飲むの？コーヒー冷たいあれとかでもいいの？ハーブティーみたいな飲んでる人いる。ピンクグレープフルーツソーダ、エロワタフレッシュミントティーにしようかな。バナナプディングとキャロットケーキ。ね、これ混ぜるやつめっちゃ可愛い。うん、可愛い。やった。いただきます。ハートだ。すごい山綺麗。長野県みたいな。え、オルビスってオルビス U のオルビス？どこだろう、うちらが行きたいところ。もうそろそろかな。そこ？違うか。あ、やばい、チラ見え。ちょっと待って、こっち向いて。やつら。ブス、ブスしんのすけ。ブス呼ばわり。改装中でした。今回、運回目の改装中。存在しなかったね。存在しない店。あ、本当だ、見て。あ、これそうじゃない。残念残念。わ、かわいい。かわいいよね。この前青山から、どっかでポップアップしてたよ。うん、ありがとう。かわいい。かわいいよね。ちょっと待って、かわいい。え、あの、ああいうカバン欲しい。あ、かわいい。この2個買う。まあ、あ、すごい。これミラベルブーツカフェ。このこれはレ、ね、レピンズ。レジレピンズ。お仲間のお店かも。これ買った、買いました。靴下高かったからやめた。高かったよね、びっくりしちゃった。ここです。ですです、おすすめです。おすすめです。可愛かった。2階の雑貨でも人がめっちゃいて、結構あんなに人がいるとこ行くの久しぶり。そこも行ける？暗いね、やってない。ここもやってなさそう。結構お願いします。ハードですか？ハードです。かわいい袋。人の数やば。ねえ、やばいよね。どうしよう。フィグにしようかな、一個。フィグ。うん。ありがとう。美味しそうだね。フィグにしよう。うん。甘いのかな。あと。え、これ美味しそう。それ美味しいよ。うん。美味しいし、持つ。え、なんかあれがいい、マイルドクリームチーズ。あ、でもこれって持って帰れないんだ。え、これそれ美味しそう。めっちゃ美味しそう。聞いてみる？すごい。え、やば。え、なになに、クリームチーズ。え、あれはなに、チーズ。
飯と昼ご飯ベーグル地獄絶対お腹いっぱいだよね、いつも米食べたくなって嬉しい嬉しい、かわいいね。で、ベーグルとカバン買ってどうしようか、起きたい起きたいけどどこここすぎる。あ、なんかおしゃれじゃない？え、ここ後で行こうよ。APPP PPAP アップオープン。今ソンスに来ました。行きたい店が果たしてあるのか、それともまたない店に向かっているのか、ようこそ。なんかかわいい、え、全然わかんないけどどこにあるのか。あったらしい、どこだろうここ。ええ、あったありました、やっとある店に、ようやく存在する店にたどり着きました。私たちは今40分爆睡、マジでかい、やばいね、うん、ちょっとさ体痛いんだけど、ね、あ、かわいい、見て、だいぶ回復、裏からクマさん、よし、わわわ、かわいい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 、あら、かわいい、え、かわいい、かわいい、ちょっと物色します。私はこのノンタンを買います。手しばしば、さっき買ったあのカバンに合わせて、なんだ、リボンミニカップだって、かわいい名前、ストロベリーバナナスムージー、マンゴーバナナスムージーね、やばい、超トイレ来たくなってきた、かわいい、いや、私もマンゴーバナナスムージーにしようか迷う、なんか食べたいかも。私たちのマンゴースムージーが運ばれてきました。ちょっと寒いかもだけど、しかもマンゴー何スムージー、マンゴーバナナスムージーかな、わかんない、ちょっと今一人です。なんかこのカフェ、ちょっと待って、なんかエルメスもどきみたいな箱があって、ウケる、なんかめっちゃすごい、だってクリスマスツリーの下にエルメスの箱がめっちゃある、そんなクリスマスってある、キャバ嬢のクリスマスみたいな。あ、写真を撮ります。あ、何かと写真を撮ってる、ちょっと一人寂しいな、飲みたいし、飲んでもいいと思うんだけど待ちます。今ね、一人でね、あれやったの、一人レポ、こちらへ、あそこにはキャバ嬢のクリスマスのような、いただきます、いただきます、すごい、持ったね、うん、あ、やばい、ま、バナナスムージー、ん？めっちゃバナナ。マンゴー風味バナナスムージー。でも美味しい。美味しい。美味しいけど。これを飲んで、ソンスに繰り出します。街に。やっぱりあそこ行きたかった。すごい。え、嬉しい。何買いに来たかわかんないけど。あ、おお。シックかわいいな、ハイライトね、どう、おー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 、え、
カバンにつけられる。カバン。ああ、おお、かっこいい。かっこいい。普通にリップなんだよ。マット？マットか。え、なんかあるよ。これ何？数学ファンデ。クッションファンデ。クッションファンデか。何って言っちゃった。私の本気。なんか撮ってる。何何？いっか。見る。あっちに行きます。え、違う、ご飯屋さんじゃないかも。なんやなんや、ポップアップ、あれじゃない、なんだっけ、トッポギのポップアップ。トッポギもらえるかもしれない。トッポギのポップアップ、何これ。うん、こんなに、あ、すいません。え、何なんだろう、トッポギの、え、クックドゥみたいな感じじゃない、妄想はかどる。みんなに来る。クックドゥ写真撮りたいとかするの。え、クックドゥと誰何なんだ、マジで分からん、分からん。めっちゃ可愛い椅子。すごい、でっかくていろんなブランドある。結構もう見たやつばっかり。ダンボールだ、すごい、ダンボール。ねえねえ、ダンボールの木、これやばくない？上行く？あ、すごい、何デザイナーじゃないもんね。なんか容疑者、え、じゃあこことかも、あ、開かないや、あ、おお、どういうコンセプトなんだろう。おお、あ、同じじゃない、あ、同じ、えまちゃん、でっか、本当じゃない、なんでこれやる、本当にやる、え、ねえねえねえ、ちょっと見てみよう。美味しそう、なんかわかんない、牡蠣が入った、うどんだね、美味しそう、食べよう、いただきます。フジエビ食べに来ました。あ、ちょっと入っちゃったね、うん、ありがとう。牡蠣が入っています。私は牡蠣食べれない。なんか牡蠣が入ってるうんたらって書いてあったの、うん、でも読んでなかった。ありがとう、いいよ、ありがとう。ハンディーベリマッチ。私が注ぎます、あなたの。やった。注ぎ合い。注ぎ合い。うん。通い合い。通い合い。あ、バニーちゃん。携帯？この低い机で食べるラーメンの味は美味しいです。白こぼしそう。薄味で美味しいです。薄味らしい、割と。私は大なので楽しみ、うん、お
いいかな。うん。バリカタで食べまーす。やばい、ごめん、してた。購入品でーす。今パッキングしてて、撮んないよみたいな感じになったから撮るです。ねえ、どうやってやったらいいかな。一個額ずつじゃあ紹介します。まずこれ、やばい、初めて、やっぱこれ初めてんだ。そう一個額ずつ紹介、初めて、皆様に初めて、じゃ皆様に購入商品紹介をするのは初めて。え、高木真由ちゃん超可愛い。見せて。どうだろう。なんかちゃんとお化粧してて可愛い。これがまずサンリオのポップアップで買ったジュース。これは2本しか出してないけど、実は何本買ったっけ ？5 本ぐらい買ってって、めっちゃ重かった。次、じゃあどうしようね。どっから行く？なんかさ、買った場所ごとにすればよかった。じゃあ、時計どっち回っけ？こっちか。オリーブヤングいきます。このお菓子、これは好きなやつで、こっちはシェールだったから買いました。これのさ、何か食べたことある？この種類。お菓子。何が一番美味しい？これ？なんか全部美味しそうだから、何買っていいか分かんなかったけど、結構値段するから一番安いやつを買いました、うん、シェール。美味しいのかな。これはあれ言ってたやつ、うん、それもらったやつ、ガーリック。違う、その右、何それ。あ、やっかこれの専門店があったんですよ。はい、で次、これは結構好き、センテリアン24みたいなやつの、化粧水と乳液、どこやった？これが、ローションが乳液だっけ？そうだよね、うん。ローションと化粧水買いました。あとこれはトリデンのパック、共用に買いました。本当は今日は泊まる予定じゃなかったけど、急遽泊まったから、パックを、ありがとう！ごめんね、ありがとう。パックを買いました。次、マニュア、あ、これ、あ、そうこれを開けてパッキングしよう。なんかグラム重さ、重量オーバーがやばくて、なんか全部開封してからスーツケースに今詰めようと思ってて、今こういう状態なんですけど、この3つはもう先に開けちゃった。でなんかこのクレンジング欲しかったけど、ソードアウトって言われて、この緑を初めて買ってみました。緑もいいらしい。いいんでしょ。です。で、そしたら後からこの黄色を見つけて、黄色はソンスのオリーブヤングで買いました。買い足した。あとはハリボ。ハリボも安かったからオリーブヤングで買いました。私はこの、何？芋虫ハリボめっちゃ好き。美味しいから。美味しいし、なんかずっと食べられる。口から芋虫垂らしながら、生活してる。でもなんか再来週ドイツ行くから、ドイツってハリボーの国なんだって。ハリボー好き？うん、嫌いなの？あんまり食べないグミを。ああ、グミって食べ始めたら美味しいからね。はい、っていうことでハリボーのお土産はなしっていうことになりました。 NEXT、 これはめっちゃ可愛い、北海道コンビニで買いました。シナモンロール。これ中もシナモンなんだよね。あ、お腹ギュルギュルって言った。中もシナモンでめっちゃ可愛いです。これは愛用するのと、ちょっと友達に配ったりもできるし、いいかなって思って買いました。あとコンビニで買ったのはこれも。これはポケモンのビタミン。謎。開けてみる？うん。え、今開けていい？うん。あ、ポケモンじゃない、絶対ポケモンだ。かわいいじゃん、これかわいい。あ、ミュウとピカチュウばっかだけど、
これ本当にビタミンなのかな。だよねきっと。ねえねえねえ、あれ入ってる。これ開けよう。これ開けてくんない？ちょっと待って。うん。ちょっと待ちます。変な気がする。カット、カット。カット。使います。早くして。あれ音がね、あれになるまで早送りしてる。キラキラじゃん。せーの。誰？これ。最悪。なんだよこれ。知ってる。ケンタウロスみたいな人じゃない？知らん。見た目は知ってる。っていうことで外れました。これ外れです。もう外れ。次。これは、これが一番今回の目玉だよね。これなんて言うんだっけ？クレヨンしんちゃんのビールをコンビニで見つけて、なんかこれ2本しか出してないけど実は8本買いました。でこの8本のせいで重量オーバーになってるっていうことです。 NEXT。 あと11月11日だったからポッキーめっちゃ売ってて、ポッキーの日の買いました。これも爆買い。なんかお土産でビールかポッキー選べるよみたいにしようかなと思って、やばいスーツケースちょっと映っちゃった、ごめん、しようかなと思ってますけど個数が足りるのかは謎、後から考えます。あとこれもちょっとお土産でいいかなと思って、セーラームーンのウェハース買ってみた。あともう一個お土産でこれ、ビクトリアベーカリーのクッキーです。これはもうあげる人は決まっています。楽しみに見てるかな見てないかも、うん、来週会うんだよね。でとこれはシュシュ、このシュシュはどこで買ったっけ、どこで買ったっけ、なんか本屋なんとかブックみたいな、なんとらパリスみたいな、パリス、なんとらパリス買いました。あと最後あとこれリウム美術館で企画展のトートバッグを買ったのと、これはカバンで、カバンにつけるようなノンタン、ピンクノンタンと、明日の朝昼晩毎日食べるロンドンベーグルミュージアム。以上購入品紹介でした。ねえねえ6分あるんだけど、なんかわあ、うわ、全然いい感じかも。ビジュアル、ビジュアル、ビジュアル崩れてない。やった、いただきます。いただきます。起きてる。起きてみた。おはよう。まだでしょ、でも。食べますね。これを食べて、急いで空港に向かいます。今、朝の5時、4時 ?5 時、5時ぐらい。5時ぐらいです。昨日寝たのは2時半。あんまり寝れてません。が、頑張ります。今日も1日。では、さようなら。これで韓国 Vlog 終わり。これラストカット。それラストカットなの？うん。さようなら。さようなら。バイバーイ。